暇つぶしだ。俺も出るとし。いいか、大砲は俺様のもんだからな。貴様が死ぬにはまだ早い。それでも向かってくるというか、射程範囲だ。おっと、サンダル。受けてみろ。なんだこいつら、ふざけた格好しやがって。やんな、俺たちが一体何人気に来ただか分かって言ってやがんのか。おいおい、可愛い部下たちに何しやがる。こいつらとは死ぬ時は一緒と決めてんだよ。スーパー生かした野郎だな。受けてみろ。始めようぜ、男同士の決闘。そうだ、若き力よ。悪くない働きじゃ、続けよ。あとのことは任せて。射程範囲だ。北東、こんなところでしくじるとはな。切られたくなったな。俺から離れていろ。燃料が尽きちまった。退屈なものだな、弱き者の相手は。よくやった。手を組んでやる。足手まといなら見捨てるがな。おいしょ、向いている。あとは俺が片付ける。どうする。射程範囲だ。北東、こんなところで悔しい。上へ来た。3台大した手柄だ。しまった。こうなって手の自由だ。どう弱っては暇つぶしにもならん。まだその程度では満足できぬ。さあどうする。射程範囲だ。手ごわい野郎だ。なんて野郎だ。マスのガードを破るとは。海軍の整備とやらもままならぬものよ。やるじゃねえか。それも遅れてたまるかよ。戦友のアンビ、おらよさくも立ちも切ってねえぞ。この戦だけは落とすわけにはいかない。どうする。射程範囲だ。北東、思い知れ。戦えなくてすみません。この俺に刃を向けた心力だけは大したものだったがな。それでいい。いいしな。おいお前、俺と組めよ。聞いてもらう。俺のバルブ貸してやんべ。この一戦でけじめをつけてやるよ。いさあどうする。その程度の力に興味はないが。美しいものが勝つ、初めから見えておったことじゃ。
フフ。